はい、つむつむセブンスアニバーサリー1日限定プレイし放題ということで、力の限りやっていきましょう。続いてはジュディちゃんですね。ズートピア、タイミングでタップの中央ロって、色が赤に変わった時に消すと、タップすると難しそうですね。本当に最大ってことはもう50個くらい消してよね。 OK、 じゃあやっていきましょうか。はい、ピノキオ、ピノキオで、リトルグリーンね、リトルグリーンマン。ちょっと待って、ジュディいる？あ、いたわ。ジュディとね、あのメーターの色が近いから消しづらいわ。うわー、これはちょっとツムのチョイス、ツムツムさんどうなってるんですか。お、やってみよう。ういっ、こういうこと？え、ちょっとね、14個。え、ほんまに？え、今のタイミングで合ってたの？ちょっと違った？緑と青とで、ちょっとじゃあ、やってみましょうか。うい。青のタイミングと、ああ、確かに。全然違うね。でもそれでも、赤に消して中央だって。いや、ジュディちゃん、それはないわ。じゃあ、もう一回ちょっと、もう一回赤でどうなるか見てみましょうか。うい。うい。赤。ジュディ、いや、ジュ、そっか、君はそういう子だな。オッケー、分かったよ。赤信号なの、飛び出してくるからいけないんじゃないかっていうことで、そういうことなんだな。うん、そうなんだな。この授業は美味しいんだな。うん、これどっかの実況でも言ってくるのね。何を言ってくるのね。うん、久々のね、ゲーム実況なんでね。本当はね、バイオハザード RE2 もね、やろうかなと思ってたんですよ、セールやってたら。で、よし、じゃあ今日買おうって思ったその日に、Steam ではセールが終わってたっていう、まさかの驚愕の事実。いやー、あれショックだった。ね、嫁さんにもね、買ってもいいって言ったら、いいよって言われたから、じゃあ買うって思ってね、買いに行こうと思ったら、終わってんだもん。全部が正規の値段に戻っててさ、ショックだったわー。ということで、あと何本貯めたら OK な。はい、じゃああと50万点頑張ります。ありがとう、見てくれて。さよなら。